皆さんこんにちは。健康と美容をお届けするオフィスまゆみのまなちゃんです。イエーイ。はい、今日はですね、そうですね、私たちと一緒に楽しく稼いでお仕事しませんかというマルカンの取扱店さん大募集してますよという若干宣伝ですが、ぜひですね、一緒にマルカンの商品を広めてくださる方募集しておりますので、どんな、マルカンの特約店さんだったらどんなのかとか、実際に私がマルカンに関わってオフィスの夢に入ってどうなのかっていうところを素手で隠さず発表したいと思いますので、はい、よく知ってる方はもう大体わかってるかもしれないですけど、ぜひ最後まで動画見てくださーい。ということで、そうなんですよ、マルカンの取扱店さん大募集しておりまして、なんか商品とかにも、書いてあったりします。お取り扱いたい人募集、楽しい仲間と仕事してみませんかって、こういう青汁なんですけど書いてありますので、知ってる方もいらっしゃるかもしれないですし、オフィスでもね、毎週募集してますよっていう話をしたりとかさせてもらってるんですけど、じゃあ実際入った私はどんな、まあ、私がもしマルカンの取扱店さんやってみたいなって思った時に何が知りたいかなって思ったら、実際に働いてるスタッフさん、まあ私ですね、はどんな風な思いとかね、入ってからとか入る前のこととか、どういう状況なのかな、本当に楽しいのかな、本当に厳しくないのかな、みたいなことを思うなと思ったので、今日はちょっと Google 先生で実体験を知る具体的な質問っていう項目がありました。これは、Google さんからお借りしておりますので、はい。なんかこんなのを、質問、自分で質問して自分で答えるっていう感じなので、なんとなく全く知らない人たちは、こう楽しい雰囲気だったりとか、なんか、どういう会社なのかっていうのが伝わればいいかなと思いますし、私の話では全然わかりませんっていうことでしたら、概要欄の資料請求してもらった方が早いと思いますので、はい、この動画切って資料請求のフォーム入れていただけたらと思います。はい、ということで、では行きたいと思います。はい、何個かあるんですけど、ちょっとピックアップして質問いきたいと思います。あ、そうですね、ちなみに、マルカン、このね、マルカンって何、ひとりさんは知ってるけど銀座マルカンは知らないみたいな感じの人も多いと思うので、銀座マルカンはですね、こういう、サプリメントだったりお化粧品の、商品を取り扱ってる会社でございまして、はい、クレンジングだったり、お化粧水、スキンケアできたりとか、あとさっき見せた青汁なんかを販売しておりますし、あとサプリメントもたくさんありますので、どんなのがあるかは、オフィスまゆみのチャンネルで毎日ですよ、紹介しておりますので、ぜひそちらを見ていただいて、使ったことない人はまず使ってみる、自分が使ってみるっていうところからしてほしいなと思いますので、化粧水1本でもいいので、ひとりさん好きなんです、はい、ひとりさんに救われましたっていう方結構たくさんいらっしゃるので、はい、そんな方はぜひね、ひとりさんが作ってくれた化粧水からでもいいので、青汁からでもいいので、自分のために使ってみてください。はい、ということ でこれからね、ちょっと、マルカンのことも商品も知ってきたし、売ってみたいなーって思う方は、私の 話というか、この後の質問 Q&A を参考にしてもらえたらいいかなと思います。まあ、知りたくないことかもしれないですけどね。はい、ということでいきたいと思います。まず一つ目の質問は、入社を決めたきっかけはありますかって書いてあるんですけど、これは全然私ひとりさんのことも、うちの宮本真由美社長のことも知らなくて、ただおしゃれ
ができる、髪の毛が染めれる、ネイルができるところで働きたいって思って、求人を見ながら、ここに来た。そして、ここで面接した帰り際に、じゃあいつから来れるという話だったので、はい、きっかけはもうご縁なのかなって思いますね。だから自分がどういうところで働きたいかっていうのをね、思っとけばそこに働けた、そして何かのご縁なのかなと思います。大丈夫ですかね、始めたいきっかけにこんな感じで大丈夫なのかちょっと不安になってきましたが、まあ最後までいきたいと思います。はい、では、1日の具体的なスケジュールを教えてください。そうですね、結構1日1日によってスケジュールは違います。今日なんかはお昼からみんな丸カンの仲間と激文気合合戦っていうズームをつないだ気合入れをやったりとか、あと YouTube こうやって撮影したりとか、あとそうですね、今いらっしゃる取扱店さんだったりお客さんにこういう商品を発送したりとか、あと常に電話、いろんなお問い合わせあるので電話したりとかっていう感じで電話しています。はい、なのでまあね、もしこの見てくださってる方が同じ作業ではないので、私はスタッフとして働いてて、今募集してるのはこの商品を取り扱ってくださってる方募集ですので、まあ取り扱ってくださった時にはお電話だったりでいろんなね質問だったり対応するかなっていう感じなので、スタッフさんはこういう感じで働いてはるんだなって思っておいてもらったらと思います。はい、では続きまして、入社してから最も辛かったエピソードを教えてください。そうですね、辛かったこと、特に私2週間経つと記憶がなくなってしまうっていう素晴らしくいい性格をしてるんですけど、辛かったことですか。特に何ですかね。なんだろう、そうだ、思い出した。この YouTube を、まあ、これはね、オフィスの楽しい配信なので YouTube を撮るときに、まあ一番初めなので、こんな自分を動画に向けて喋ったことないので、その自分を見るのが嫌やな、でもこんな話し方も嫌やなと思いながら、改善しながらここまで来ました。それが唯一というか、辛いことはないんですけど、続けててよかったなって、ちょっと嫌やなって思った時もあったんですけど、その時は前社長が辛くない自分がやりやすい方法でいいんだよっていうのを教えてくれてたので、ここまで来れたのかなとも思うんですけど、はい、だからぜひなんかね、実際にYouTube をねしなさいっていうわけではないですけど、取扱店さんにあなたがなってくださった時は、まあ、励ましてくれる眉美社長もいたり、私たちスタッフもいるのでご安心ください。はい、ということで続きまして、はい、入社して最も嬉しかったことを教えてください。そうですね、嬉しかったことはもう毎日が嬉しいです。こうやって YouTube 撮って、綺麗だね、お肌どうやって綺麗っていうかね、ピカピカにしてるのとかっていう質問を褒めてくださることがあったりとか、あと今やってねくださってる取扱店の皆さんとね電話するだけで楽しいんですよ。なんかエネルギーじゃないな、なんだろう、パワーもらえる、逆にもらえる時もあれば、私がパワー上げてるっておかしいですけど、はい、なんかすごい楽しい関係でいられるので、そこが一番嬉しいし楽しいかなって思いますね。はい、そして、次、何をモチベーションに仕事をされていますか。モチベーションですか。でもやっぱこういうひとりさんの出してくれた健康になる健康ねと美容の、サプリメントだったりお化粧品で自分で実際に使って、どんどんありがたいことに綺麗に健康に、はい、まあ病気ではなかったのであれなんですけど、元気に毎日過ごせてることがなんかモチベーションかなって思いますね。はい、
あのこれ使って綺麗になるぞとか、この青汁飲んでますけど、飲んでもっと元気でパワフルに行くぞみたいな、こういうなんかちょっと気持ちがモチベーションかなと思いますね。はい。そして、次、社内にイベントはありますかっていうことなんですけど、はい、今はですね、オフィスまゆみ、まゆみ社長も含めて、一宮参りっていうのを全国で回ってまして、はい、その各地で、各県でね、マルカンの取扱店さんやってくれてる人とお参りしたりしてるので、それが今のイベントです。はい。またそれが終わったらね、また違うイベントがあったりするので、はい、そんな感じで今は楽しんでおります。はい、ということで、少ない質問でしたけど、皆さん大体なんとなく、あ、オフィスまゆみにの取扱店になったら楽しくて、なんだろう、あの元気もらえるかなって思ってもらえたらいいかなと思いますし、本当にもうこのまんまなんですよ。なんだろう、この、動画撮り終わったら、はぁ、やっと撮れたみたいな、あのスイッチが切れるみたいな、そんなんじゃなくて、もう本当に私と会ってもらった人は分かると思うんですけど、このまま、このまま電話にも出るし、このままオフィスにいるので、ぜひですね、私たちと一緒に、あの、お仕事して、収入も上げて、そして楽しい、そして健康と美容を手に入れたいなって一緒にね、はい、思ってくださった方は、ぜひ概要欄の、まず無料の資料請求してもらえたらなと思いますので、ぜひぜひ、お待ちしておりまーす。はい、ということで、なんか今日は私の話でしたが、ぜひこの動画がいいなと思ったら、いいねボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。そしてなんか取扱店さんのことで質問したいなっていうことだったら、コメントでもお答えできますので、はい、気が気楽にコメント、質問してみてください。ありがとうございました。皆さんこんにちは。今日の動画いかがでしたか？ここからは大西真由美の大開運シールのご案内となっております。イエーイ。ただいまね、オフィス真由美のお店、またはオフィス真由美で商品を購入してくださった、ま、皆様に、こちら、大開運シールというのをプレゼントさせていただいております。今月はこちらの3枚でーす。はい、こちらの3枚はですね、はいは見事なはい、笑顔は見事な笑顔、それが承認、あなたの行くところに必ず日が差しますよ、大丈夫大丈夫、そして最後はですね、すぐ怒るやつはバカだ、これをこの言葉を世界に広げようというね、3枚となっております。はい、ぜひね、皆様も、たくさん集めて、大開運してください。この言葉をね、言ってるとですね、本当にね、気持ちが落ち着いたり、自分が優しくなったり、周りにね、優しく、接することができるようになったっていうようなね、お言葉をいただいております。ぜひ皆さんも集めてみてください。それでは私からですね、この動画を最後まで見てくださった皆様に大開運の波動を届けたいと思います。では行きますよ。大開運ひとりさんの内田の小槌行きます。イエーイ。この動画を見てくださった皆様なら大丈夫。せーの、なんとかなる、なんとかなる、なんとかなる、はい、はい、ということで、皆様また次の動画でもお会いしましょう。大開運受け取ってくださいね。